どうしたんだい？寒いのは嫌い？今日はお出かけだ。私たちは儀式を行うんだよ。ほら、これを。娘のものだ。よし。今日はメイメイの儀式の日だよ。だが女神は答えるだろうか。普通なら母親が名付けるんだが、お前にはいない。村人すべてが参加し、長老が儀式を執り行う。だが我らは異端者だ。それでもしきたりは守らねば。出なければ信仰心のないものになってしまうだろう。古の者たちのようにな。邪悪さが破滅をもたらしたのだ。そして我らに恐ろしいものを残した。空や水、大地、そして鉄の巨人。獣の狩りと機械の狩りは全く別のものだ。彼らの力を私たちは敬わねば。いずれお前にも教えよう。大長老ティルサ様、どうしてここに？儀式を禁ずるつもりか？ほらほら立ちなさい、もう時間ですよ。それから喋ってもよいですよ。まさか祝福をお与えに？その子を授けてから半年が過ぎたでしょ。でも我らは異端者です。ええ、そうですが、でもその子は。私は大長老です。自由に祝福できる。では慎んで。ええ、ええ、さあほら儀式の準備を。さあ、女神よ、この幼子に名前をお与えください。あなたの尊き愛がこの子を温めてくださいますよう。さあこの子の名を。アロイ。今この子の名は祝福されました。今すぐにやめ。何をしている？何祝福を与えました？この頑固者め、あれは呪われておる。貴様、あれの生まれについて何を聞いた？答えよ。私は言われたことをしたまで。育てろと言ったのだ。愛情を注げとは言っておらん。ランスラ、なんてことを。ノラ族の一員でもない。私はノラを守る。そしてお前もいいか。どこへ行こうとそばにいよう。
いっぱい取れたわね。バズとは木の実探しが上手なのね。それじゃもう少し探していらっしゃい。上出来よ、いい子ね。みんないらっしゃい。あの子は異端児よ、話しちゃダメ。ほら、し、ああ、さあ、ほら、そう。でも通れそう。大昔の場所。こういうとこには絶対来るなってロストが言ってた。でも出口を見つけないと。これどうなってるの？鉄の扉閉まってる。これを使えばなんとかなるかな。がついてる。見つけたのと同じ。
誕生日おめでとう、アイサック。パパはお前を心から愛しているよ。なあ、パパは一緒にいられないんだ。でも、それでもパーティーはできるよな。そうだろう。ねえ、もう一回見せて。いっぱいだ。俺一緒にいるぞ。ああ、来たな。誕生日おめでとう、アイサック。パパはお前を心から愛しているよ。なあ、パパは一緒にいられないんだ。でも、それでもパーティーはできるよな。そうだろう。お誕生日おめでとう、アイザック。パパはお前を心から愛しているよ。なんでこんなとこで？何があったの？アーロイ！アーロイ！ロストの声、来てくれたんだ。ここだよ。今行く。待ってて。大いなる母よ。さあ、ほら。捕まって。あそこには行っちゃいけない。ほら。アーロイ、ここは禁じられた場所だ。落ちちゃったの？あれは鉄の世界の。それは何だ？別に。下にあったのか？うん。渡しなさい。やだ。アーロイ、それは危険なものだ。いや、そうか。そうやってこっそり抜け出すなら、荒野で生きる方法を学ばねば。来なさい。帰るぞ。だが明日からは狩りの特訓をする。そのおもちゃとは話すな。さあ、谷を下るぞ。おいで。アーロイ、荒野は危険だらけだ。そばを離れず、言う通りにしろ。分かってる。さあ、昨日お前は落っこちて怪我をしたろ。まずは手当てだ。この袋を持って薬を集めるぞ。この植物見てみろ。これは安らぎの花。ほら、こいつの実を集めてこい。よし、食べてみろ。苦いかもしれんが、命を救ってくれ。袋は常にいっぱいにしておけ。薬効のある実や花でな。ここはどこ？この谷は安息の地の一部にすぎ。安息の地？野良族がこの地を守り、危険な機械を追い払っている。普段はな。
流の先で機械の群れを探して狩りを教えてやろう。危ない機械？機械は皆危険だ。奴らを甘く見てはならん。だが私が一緒だ。背の高い草に身を隠すんだ。いたぞ。かがむんだ。ちっちゃいの。アーロイ、待て。あの機械はウォッチャーというやつだ。この荒野で生き延びたかったら、やつらに絶対見つかってはならん。教えてやろう。私の言う通りやってみるんだ。動くな。じっと待つんだ。背の高い草までついてこい。おっと、もう一匹。待つぞ。さあ、こっちに来い。ゆっくり動けば音を立てずに済む。それにかがんでいる方が静かだろう。待つんだ。今ので最後だ。進もう。よくやった。気づかれなかったな。離れるな。群れはこの先だ。あれは誰？無視するんだ。なんであそこに？笑ってるよ。デブ、ほら戻っておいで。デブ、どこだ。無視しろ。いいか、彼は部族の人間だ。部族が嫌いなのかもよ。愚かなことだな。さてと、群れを探そう。来い。見ろ、あいつはストライダーだ。はあ、ゲッ。ねえ、逃げちゃったよ。はあ、奴らは人間に気づくとすぐに逃げてしまう。覚えておけ。だからこっそり近づくんだ。平気だ。谷の先で追いつくだろう。見てろ。じゃあ、お前の手のひらくらいの大きさの石を探せ。なんで？言う通りにしろ。石を集めたら、使い方を教えよう。よし、いいぞ。それでいい。こっちだ。よし、それじゃあ石を投げるぞ。でも石じゃ機械は倒せないんでしょ。ああ、だが気をそらせて罠に誘い込める。例えばあそこのウォッチャー、倒さなければ群れに警告されて近づく前に逃げられてしまうだろう。警告？どうやって？機械は意思疎通できるんだ。
素早く仕留めないといけない。私が合図したら、この尾根から石を投げてウォッチャーを引きつけるんだ。合図を待つんだ。ハーロイ、こっちに石を投げろ。もう安全だ。来い。獲物を解体して矢を作るぞ。よし。それじゃあ、あそこでヤガラの木の茎を集めるんだ。矢の軸に茎を使う。矢尻には鉄のシャードだ。よし、作り方さえ覚えておけば矢に困ることはない。その矢を使ってみるぞ。来い。草の中でかがんで音を消せ。いよいよ初めての獲物を仕留める時だ。ストライダーだ。機械にしては弱い方だ。だが弱い機械とはいえハンターを殺せる。絶対油断するなよ。獲物をよく見ると表面が硬くても弱点は必ずどこかにある。例えば目だ。他はどこかな。中に入れ物がある。あれが弱点なの。そうだ。なぜわかった。教えてくれた装置が。あのおもちゃがか。嘘をつくんじゃない。さあ、ストライダーを仕留めろ。メカ入れ物を狙うんだ。突進してきたら転がって避けるんだぞ。撃ち続けろ。今日はよくやった。だがまだ先は長い。続きはまた明日やろう。今の子。あの子、義勇の小道を走ってる。ついてこい、急げ。手出しはできない。あの少年が機械に見つかって殺されるのは時間の問題だろう。ここで撃てば、あれは暴走し、踏み潰されてしまう。でも進む道がわかるの。嘘をつくのはやめなさい。
そり行けるから。やめるんだ。静かに動かないとダメ。見られたらダメ。見てないと。ちょっと避けたの。信じられない。それはおもちゃじゃないのか。待って、女神様の祝福をあなた方に。その子おかげだ。僕はだ。おい、口を閉じていろ。こいつらは異端者だ。その子は母なし子だぞ。行くぞ、母の源へ。ほら来い。異端者と話してはダメなんだよ。掟で禁じられてる。
さあ帰るぞ。こっちだ。道はわかる。口を閉じてろ。おい、口を閉じてろ。口を閉じてろ。おい、口を閉じてろ。こっちに来るな、母なしごめ。血が出てる。さあ見せなさい。ほらじっとして拭いてやる。なぜ、しなぜ私は異端児なの。アーロイ、今その話は。私のお母さんは誰。アーロイ、前にも言ったが知るべきことじゃないんだ。ババ様が連れてきた時お前は赤子だった。ババ様たちは知ってる。難しい話なんだ。でも知ってるの。私たちは異端者なんだよ。じゃあどうすれば教えてくれるの。長老が。方法はなくもないが。じゃあ教えてよ。でも危険だ。なんで。何年も訓練しなければならない。そんなの平気。どうすればいいの。教えて。試練に出ろ。毎年行われる通過儀礼だ。合格者は義勇兵となる。だが勝者になれば長老が願いを聞き入れる。願い。そうだ、勝者が望むものは何でも。私やるよ。絶対やるもん。勝ってみせるよ。なるほど。なら訓練しないとな。訓練は大変だし何年もかかることだぞ。じゃあ始めようね。